どうも、みさにこみです。いやもう11月になって、もうすぐ本格的にこう寒くなる時期かなと思うんですけど、寒い時期にやっぱりこれが役に立ちますよね。マフラーね、マフラーなんて言ったってもうささっとね、こう適当にこうやって巻くだけでもうあったかくもなるし、コーディネートのポイントにもなって超楽ちんアイテムですよね。で、その考え間違い、今、まあ大体はあったんですけど、ちょっと一部間違えてましたね。この人適当に巻くって言いましたけど、これ超もったいないですよ。マフラーによって巻き方を変えたりですとか、その時の洋服によって巻き方を変えるだけで全然印象が変わるので、マフラーのいろんな巻き方をお教えしたいと思います。当たり前のマフラー、マフラーをぶら下げて半分に折るんですね、片方。そしたらこれを下からこんな感じで折りますよね。でこのまんまここから下にやるだけです。ちょっといつもとは違う巻き方になりますよね。八の字巻き、マフラーを変えたんですが、これはまた全然印象が変わりますよね。ちょっと長めでこう大判のタイプのマフラーを作ってもらったんですが、首にこうやって垂らします。そしたらこのストールの先ですね、このストールのこの先の方をあらかじめ一回ここで結んでおきます。こんな感じで、でも輪っかを最初に作っちゃいます。輪っか、そしてこれを八の字巻きですから、こうやってひっくり返して八にします。八。そしたらこのまま頭をこっからこうすれば、はい、できた。簡単ですよね。今流行りのスヌードがなんと買わずにお手持ちのマフラーでできちゃいます。これをこうやってちょっと斜めにすると、このひらひらがねシュルンとなるんで、全然違った印象になりますよね。これもまあ、ちゃんとここであらかじめ結んでおいてあるので、防寒性も優れていますし、大判のマフラーをお持ちの方はぜひやっていただきたい結び方です。ドーナツ巻き、この巻き方は一番防寒性に優れた巻き方かと思います。首周りに一周ぐるっと巻きます。次にこの輪になってるストールの部分に両端のストールをねじりながら絡めていきます。だからここをもうあらかじめ緩めに作っておいて、でこっからこうですね、はい、完成。ここがまあ何せねじってますから、ねじって巻きつけて、もうすごい生地をもうギュッと凝縮させてるので、かなり防寒性ありますですし、一番外れづらい結び方です。私いつもチャリンコに乗るんですけれども、やっぱり自転車乗るときどうしても普通に結んでるとすぐ外れちゃうんですけど、この巻き方してるときは一回も外れたことないです。なので自転車乗る方とか、あとバイクとか乗る方にもすごくおすすめです。クロス結び、結構長さがあるマフラーで割とこう薄手なものはこの形作りやすいです。ちょっと今作ってるこのマフラーが結構大判なので結構苦しいです。でも形がすごく綺麗に見えるのでおすすめです。マフラーをあらかじめこういう風に輪っかを作っておきます。そしてこれを喉に当てて一周します。そしたらこの裾ですね、これをここに通すだけです。はい、できた。もちろんこういう風に後ろにねやってもいいですし、横に結び目持ってきても可愛いかなって思います。お泊まり、特に首元があったかい巻き方で、まずこんな風に一回ぐるっと巻いた基本的なマフラーの巻き方を作ります。そしたら
この輪っかの部分をさっきもありましたね、8の字にします。そしたらこの両サイドをこの輪っかに入れておしまいです。超簡単、存在感がある巻き方になります。マフラーの結び方次第でいつもと全然違った印象になりますし、あと防寒性とかも結び方によってすごくグッと上がりますので、いろんな巻き方を試してみてほしいなと思います。ということで味噌煮込みでした。バイバーイ。